ではありませんかにしてもらおう。なんかまがまがしいな。なんだこりゃ。ドリームビート。あ、マイクをミュートにすることもせず、普通にくしゃみをする。どうも。これが私でございます。ポーション流行るかなそのバンド流行るかな流行るといいな。すいません。くしゃみ出ちゃった。さすがに止めらんなかった。私の力では。